はい、こんにちは。いかがお過ごしでしょうか。今日の新聞第45号です。早速記事を紹介していきます。今日はデイリースポーツからの紹介です。2015年11月25日、トピックス、野々村被告ドタキャンで兵庫県警も怒号、代理人は無言貫く。政務活動費を騙し取ったとして今年8月詐欺などの罪で神戸地検から在宅起訴された号泣県議こと野々村隆太郎元兵庫県議の初公判が24日神戸地裁で開かれる予定だったが、本人が急遽欠席してドタキャンし開かれなかった。その後、裁判長と代理人弁護士、検察側の3者が別室で協議、約40分後に終了し、代理人2人が姿を現した。報道各社から野々村被告の状態について質問が飛ぶと、代理人は後で書面を出しますと答えた以外は無言。約50人の報道関係者が取り囲み、次回期日についてだけでもと尋ねたが答えず、野々村被告については法廷で話したことが全てですとした。代理人と報道各社は混乱状態のまま約700メートル移動。警戒に当たっていた兵庫県警から、歩道に上がれ、一般人もおるんやなどと怒号が飛んだ。はい、号泣県議こと野々村被告、彼が何をしでかしたかについて詳細はウィキペディアでも見てと言いたかったんですけど、何なんですかこのアンサイクロペディアって。そしてこの内容本当にひどい、初めて見たわ。24日が初公判とのことだったんですけど、別の記事によると傍聴希望者数が600人、報道陣が300人だったっていうじゃないですか。いやいや、皆さん随分と自由なお時間をお持ちなようで、他にやることないんですかと。まあ個人の自由ですからね、まあどうでもいいことなんですけど、当の野々村被告については今回の初公判にあたってマスコミから相当やられたんでしょうね。裁判前に精神的に参ってしまったようで、今回は欠席という事態になりました。このニュースはいつも取り上げる産経新聞でも掲載されていたんですけど、なぜ僕があえてデイリースポーツから取り上げたかというと、理由はこのトピックスですよ。野々村被告のドタキャンに対して県警が怒号ってなんぞこれと思って見てみたら、案の定県警の怒号はマスコミに向かって出たものだと。こういうスポーツ紙のトピックスって本当にひどくて、最近は橋本環奈がノーパンだとかノーバンだとか、まあそういうことが話題になりましたけど、あれはあれで狙ったトピックスとはいえ、パとバを見間違える読者側の問題ですから、この記事はそういうものと性質が違って非常に悪質ですよ。野々村被告ドタキャンで兵庫県警も怒号、いいですか、ドタキャンで県警も怒号。まずでという助詞がドタキャンと県警をつないでるんですよ。記事の本文見てもドタキャンと県警の何に関係ありました、ないでしょう。それから次、もという助詞が県警と怒号をつないでいるんですよ。この記事に表記されている登場人物で県警の他に誰が怒号を飛ばしました、誰もいないでしょう。いいですか、実際にそんなことがなかったことはこの記事を書いた三流ライターが一番よく認識してるんですよ。そんなことがなかったと分かっていながら、さもあることのようにトピックスを書くことを日本語で捏造って言うんですよ。マスコミが散々捏造だと騒いだスタップ細胞は、少なくとも小保方さんの心の中にはあったんだから、そういうのは捏造って言わないの、わかる？話が脱線しました。まあ捏造が常態化しているクソスポーツ紙のことはどうでもいいとして、この件に関しては誰が悪いのかがはっきりしているので、野々村くんは早く兵庫県民の皆さんにごめんなさいをして楽になるべきだと思います。ロシアの戦闘機が撃墜されましたよね。今日は絶対にその収録だと思ったんですけど、この記事の何が俺を駆り立てたのかな、本当によくわかりません。チャンネル登録がまだお済みでない方は登録まで進めていただけると大変嬉しく思います。それではまたの機会に。ごきげんよう。さようなら。